日本関東地方東京都町田市忠田尾忠田は東京都町田市の地名。現行行政地名は忠田尾1丁目から4丁目。郵便番号は194-0035。町田市中部に位置する。東は山崎町、西は矢部町、時和町、根岸町、南は根岸、木曽西、北は下章山田町、逗子町と接している。住宅地の地下は 2014年1月1日の工事地下によれば、ただ尾三丁目20番9の地点で13万4千円、平方メートルとなっている。1889年4月1日、木曽村、上尾山田村、下尾山田村、逗子村、山崎村、根岸村が合併し、南多摩郡ただ尾村が成立した。ただとは、この地域が、太平記に、新田義定の身代わりとして、 港川の戦いで討ち死にしたという記述がある小山田光景にちなんで、忠義な人が生まれたところであることから名付けられたという。1958年、近隣一町に村との合併で、町出しとなったことにより、ただの名称は一度、消滅する。その後、土地区画整理事業が進み、1978年に町名として復活した。 2018年1月1日現在の世帯数と人口は以下の通りである。私立小中学校に通う場合、学区は以下の通りとなる。町田街道東京都立町田工業高等学校、ネクスコ総研忠尾地区交番忠尾公園。ありがとうございます。